ワンピース第1180話の冒頭、サンジはその場に立ち尽くしていた。口にはタバコをくわえたまま、火もつけず、ただ強く噛みしめている。その視線は、ゆっくりとアウルスト城の頂上へ向けられていた。そこにいたのは、異様な存在だった。白く長い髪、闇のように黒い翼。そして周囲には、無数の目を宿した黒い雲が渦巻いている、イム様。その姿を見た瞬間、サンジの全身の毛が逆立った。これまで数えきれないほどの視線を超えてきた彼の本能が、はっきりと告げていた。あれは、今までの敵とは全く違う。強さだけじゃない、存在そのものが異質だった。その時、不意に隣から声が響いた。サンジ。振り向くと、ナミが立っていた。彼女は天候棒を強く握りしめ、唇はわずかに青ざめている。それでも、その目は一瞬たりともイムから離れていなかった。下がれ、ここは危険だ。サンジが低く言う。だがナミは、間髪入れずに首を振った。いやよ、私もルフィの仲間でしょ。その言葉に、サンジはそれ以上何も言えなかった。ナミは怖かった。正直に言えば、ずっと前から恐怖を感じていた。イムがエルバフに現れてからずっと、空に浮かんだ魔法陣から黒い煙が何度も降り注ぎ、その煙に包まれた建物や木々がまるで生きているかのように動き出した。ありえない光景だった。そのすべてを目の当たりにして、ナミの手足は震えていた。それでも彼女は、天候棒だけは決して手放さなかった。サンジは静かに言う。少し後ろに下がってくれ。動いてる木や建物を雷で止められるか。ナミは一瞬も迷わず答えた。できる。いつでも行けるわ。その返答を聞いて、サンジは小さくうなずいた。それで10分だ。ここは任せた。そう言うと、サンジはようやくタバコに火をつけ、深く一口吸い込む。そして次の瞬間、煙を吐き出すと同時に、地面を蹴った。一直線に、アウルスト城へ向かって駆け出していく。その直後、ナミもすぐに動き出した。天候棒をしっかりと握りしめ、迫り来る木々や建物へと狙いを定める。落ちてきなさい。振り上げた天候棒から、連続して雷が放たれた。激しい閃光とともに、稲妻が次々と動く木や建物へと直撃する。それらは不気味な姿をしていた。まるで意志を持った怪物のように、きしみながらゆっくりとこちらへ迫ってくる。だが、その強さは見た目ほどではなかった。ナミの雷が直撃した瞬間、木々は一瞬で黒く焼け焦げ、そのまま粉々に砕け散る。建物も同じように崩れ落ち、動きを完全に止めた。思ったより弱い。ナミはすぐに次の標的へと雷を放つ。その時だった。背後から大きな足音とともに力強い声が響く。ナミ。振り返ると、ヤルルと巨人族の戦士たちが駆けつけていた。巨大な剣を構えた彼らは、そのまま前線へと突撃する。うおー。一振りで、巨大な木々を真二つに切り裂く。さらに続けて、動く建物までも豪快に破壊していった。圧倒的な力だった。ヤルルは振り返り、ナミに向かって叫ぶ。ここは我らに任せよ。アウルスト城へ向かい、仲間を援護せよ。その言葉に、ナミは力強くうなずいた。わかった。もう迷いはなかった。ナミは天候棒を握り直すと、すぐに方向を変え、アウルスト城へ向かって走り出す。その頃、ゾロとチョッパーは、すでにアウルスト城へとたどり着いていた。しかし、二人の行く手を阻んだのは、城を囲む巨大な外壁だった。正面の門は、崩れ落ちた瓦礫によって完全に塞がれている。押しても、叩いても、びくともしない。開かねえか。ゾロは舌打ちし、ゆっくりと刀に手をかけた。ゾロ、どうするの？チョッパーが不安そうに尋ねる。決まってんだろ。そう言うと、ゾロは刀を構えた。次の瞬間、覇気をまとった一戦が外壁へと叩き込まれる。轟音とともに、分厚い壁に大きな穴が開いた。行くぞ、チョッパー。おお。ゾロとチョッパーは、その穴をくぐり抜け、一気に城の内部へと飛び込む。だが、
中へ入った瞬間、二人は思わず足を止めた。そこにいたのは、あまりにも異様な存在。白い髪、黒い翼、無数の目を宿した黒雲、イム。その姿に空気そのものが凍りついたかのようだった。次の瞬間、イムの周囲に黒い雷が生まれる。そして、無数の黒い稲妻が一斉にゾロへと放たれた。ゾロは本能的に後方へ飛び、間一髪で回避する。だが、その一部が腕をかすめた。触れた瞬間、焼けつくような熱が走る。まるで炎に触れたかのように、皮膚がじりじりと焦げる感覚だった。間髪入れず、次の黒い雷が放たれる。ゾロは刀を構え、真正面から受け止めようとする。だが、衝撃は想像以上だった。弾き飛ばされ、そのまま背後の壁へと叩きつけられる。ゾロ、チョッパーの叫びが響く。イムは無言のまま、冷たい視線でゾロを見下ろしていた。そしてゆっくりと手を上げ、さらに一撃を放とうとする。その時、上空から大きな声が響いた。やめろ。その声に、全員が空を見上げる。そこには、巨大な竜の上に立つルフィの姿があった。ルフィとロキは、そのまま一気に地面へと降り立つ。ドン。激しい衝撃とともに、二人はイムの前に立ちはだかった。ルフィはまっすぐにイムを見据える。なんでここに来た？低く、怒りを含んだ声だった。イムは静かに答える。世界の秩序のためだ。その言葉を聞いたルフィは、ゆっくりと口を開く。秩序なんて知らねえよ。一歩、前へ出る。でもな、拳を強く握りしめる。俺の仲間とエルバフを傷つけたことは、許さねえ。ルフィは言い終わるや否や、地面を蹴り、一気にイムへと突進した。行くぞ。伸びた腕は大きくしなり、そのまま巨大な棒のように変形し、一直線にイムへと叩きつけられる。同時に、ロキは黒気流、ニーズホックの姿へと変貌した。その口元に雷を集め、まばゆい光を放つ。消えろ。次の瞬間、雷のレーザーが一直線にイムへと放たれた。さらに背後から、三頭竜、ゾロが三本の刀を構え、猛スピードで切り込んでくる。そして別方向からは、サンジと波。サンジは足に炎をまとわせ、空中へと飛び上がる。悪魔風足、ディアブルジャンブ。燃え上がる蹴りが一直線にイムへと迫る。ナミもまた天候棒を掲げ、叫んだ。雷雲。巨大な雷が空から落ち、イムを包み込もうとする。四方八方から放たれる怒涛の連続攻撃。だが、イムは微動だにしなかった。ただ静かに片手を持ち上げる。その瞬間、漆黒の球体がイムの全身を包み込んだ。ルフィの打撃、ロキの雷撃、ゾロの斬撃、サンジの蹴り、ナミの雷、すべてがその黒い球体へと直撃する。しかし、どの攻撃もまるで存在しないかのように引かれ、傷一つつけることができなかった。次の瞬間、黒い球体が膨れ上がり、大爆発を起こした。衝撃波が一気に広がり、全員を吹き飛ばす。ルフィとロキは地面へと叩きつけられ、ゾロ、サンジ、ナミもまた壁へと激突する。瓦礫が舞い、場内が大きく揺れた。その中心で、イムはゆっくりと立っていた。冷たい視線で全員を見下ろし、口を開く。たった5人で、我に勝てると思ったか。静かだが、圧倒的な威圧感を帯びた声。たとえ4個が加わろうと、一瞬、間を置く。我が真の体を倒すことはできぬ。そしてイムの視線が、ルフィへと向けられる。ジョイボーイ。低く、重い声。800年前、お前は我に深い絶望を残した。ゆっくりと腕を持ち上げる。今日こそ、その因縁に終止符を打つ。お前も、仲間も、すべてここで終わりだ。その瞬間、空に巨大な魔法陣が出現した。まがまがしく輝くそれは、空全体を覆い尽くすほどの大きさだった。そして次の瞬間、無数の黒い雷が降り注ぐ。避けろ。ルフィたちは必死に動き、回避しようとする。
だが、あまりにも数が多すぎた。絶え間なく、途切れることなく降り続ける雷。逃げ場はない。次々と直撃し、爆音が響き渡る。ブアー、ルフィ、ロキ、ゾロ、サンジ、ナミ、全員が雷に打たれ、地面へと倒れ込んだ。体は傷つき、動くことすらままならない。イムは地に倒れ伏した5人を冷たく見下ろしていた。その瞳には一切の慈悲はなく、ただ終わりを告げる意志だけが宿っている。ゆっくりと腕を持ち上げる。これで終わりだ。とどめを刺そうとした、その瞬間、イムの体に異変が走った。口元から血が一筋流れ落ちる。さらに、その体がわずかに揺らぎ始めた。まるで存在そのものが薄れていくかのように。時間か。低く、忌々しげにつぶやく。イムには呪いがあった。聖地に縛られ、その外へ出られる時間はわずか10分。それ以上は許されない。エルバフにいられる時間もここまでか。わずかに眉を潜める。あと数分あれば確実に貴様らを葬れたものを。悔しさをにじませながら、イムは再びルフィへと視線を向けた。その目にははっきりとした敵意と執念が宿っている。ジョイボーイ。静かに、しかし重く言い放つ。今日のところは見逃してやる。だが、次に会うとき、それが貴様の最後だ。その言葉と同時に、イムの体は急速に透けていく。まるでこの場に存在すること自体が、強制的に否定されているかのように。覚えておけ。最後にそう残し、イムの姿は完全に消え去った。強制的に聖地へと引き戻されたのだ。後に残されたのは、ボロボロになり、地面に倒れたまま動かない5人だけだった。